皆さん、こんにちは。今回も、このシード機の、起業家の方に向けてですね、引き続き、ゲストのあのバカの萩谷さんとミントのテルマさんに聞いていきたいと思います。今日もよろしくお願いします。お願いします。バーニングニーズの見つけ方、ちょっとさっきも触れたんですけど、これが結構、投資先だったり、普段面談起業家の方とする中でもやっぱ聞かれたりするところ、うん、で、一つはそのヒアリングっていうのは、有効な手段かなと思いますが、ヒアリングっていうところで何か工夫するポイントがあればちょっと聞いてみたいですし、ヒアリング以外で何か見つけ方として何かおすすめがあれば、何かそれもちょっとディスカッションしてみたいなと思うんですけど、何かありますか？何か課題とプロダクトに愛を持ちすぎないっていうのは、結構あるなと思っていて、それこそ前提起業家の方なんだと思うので、プロダクトに対して自信を持って、自分自身はね、誇りを持ってるし、自信を持ってもいいと思いますし、その課題の解決に対して熱量を持ってもいいなとも思ってはいるんですけど、ことユーザーヒアリング、特に最初のタイミングにおいては、やはりその愛があると、こう、恣意的な質問とかを含めてしてしまう。いや、これ、なんか絶対こうじゃないですか、みたいなところで、自分、相手が思っていないんだけど、ちょっとこう、なんか、こう、それに、もう無理やりイエスって言わせてるとか、自分 のベストな選択肢を言わせてるケースっていうのは、実は僕もたまにユーザーヒアリング、初期の頃のユーザーヒアリングとかどうさせていただくんですけれど、その時にたまに感じることがあって、いや、この質問って事実上イエスって言わせてるよねだったりとか、自分のいい方に言わせているよねっていうところをすごく感じたりしますね。で、やっぱり人間ってこうなかなかこう熱量を持って語ってるところに対して、いや、それはセンスがないよとか、いや、これはないよっていうのを、関係値がね、ちょっと深い場合はあれなんですけど、特にターゲットユーザーと距離が遠い場合、初めてお会いしましただと、ちょっとこう否定しづらいとか、なんかその人に対して失礼だなみたいなところを考えてしまって、こうユーザーの方もちょっと本当は A なんだけど、ちょっと濁してちょっと B っぽく言っとくかみたいなところになってしまうケースっていうのはあると思うので、そこは強く見ているっていうところが僕って、注意しなきゃいけない点かなっていうのが1点と、あとはこの、今だと今回テーマがバーニングニーズを探す、ある意味課題を探すっていうところで言うと、その投資先の人とか含めて、絶対に自分の課題、解決策の話をしないっていうのは、投資先が強く言ってますね。大体さっきの話に戻っちゃうんですけど、やっぱ解決策こうだと思うんですけど、皆さん使いますかっていうと、否定しづらい。いくらで使いますかっていうと、自分が直でそのまま出すわけじゃないんで、N円ですみたいな。でも実際、ちゃんと本当にプロダクト出してみたら、全然そこもお金払ってくれないとか、臨機がみたいな部分で断られてしまうケースって結構多いなと思っていて、やはりこの辺の時の初期の頃のヒアリング、のところで言うと、いかにそのバーニングニーズの課題の方を見つけるかっていうところに注目した方がいいかな、と思ってますし、ソリューションはもうこちらで、なるべく考えて、そこの課題に沿うべきものを提案するっていうところで、それは逆にユーザーには言わないくらいの方がいいのかなと思ってます。で、実際出した後で、それこそその後、じゃあ改めてこうチューニングみたいなところで言うと、自分のプロダクトの説明とかちょっとしてもいいかなと思ってはいるんですけど、初期の頃の本当に探す前、開発前とか、開発中とかのところで言うと、そういうところのなんかお作法じゃないけど、細かなアクションっていうのは結構大事なのかなと思ってますかね。投資先で一緒になんかお客さんにインタビューとかをしに行ったことがあって、愛持ちすぎて、なんで困ってるんですかとか聞いてるうちになんか論破し始めちゃって、なんか向こうも協力、ヒアリング協力してるのになんかちょっとこう向こうが引いちゃってみたいなことがあって、めっちゃ愛持っちゃうと、行き過ぎるとそこまで行っちゃうなとか、なんか今ちょっと思い出しちゃった。そうですよね。例えばニッチなマーケットとか、それこそその業界の経験が長い方であればあるほど、たまに本当に課題を解決したいって自分の原体験から入られてる方も多いなと思っていて、そこに合わせすぎちゃう。でもそれ難しいところなんですよね。その課題、その業界長いから見つかる課題ももちろんありますし、逆に言うと、なんかそこに長いからこそ、ちょっと自分の固定概念が凝り固まってしまってみたいなケースもあるので、どっちが意義悪いっていうところではないんですけど、そういうところ、あるのかなと思いますし、逆にやっぱ、海外とか、日本もそうですけど、成功してる、ちょっとニッチとか課題が見つけづらいスタートアップさんとかだと、そこは多分フラットに見てる起業家の方が多いのかな。だから、フラットにユーザーヒアリングしてるからこそ、ほんで、バーニングニーズみたいなところが見つかりやすいのもあるのかなと思いますかね。確かに。なるほど。あと、さっきの解決策の話をしないみたいので、ちょっと一個思い出したのは、これそれこそテルマさんと一緒に投資している、アメリカの起業家で、
ホッピー AI という会社のワッフルジャーナルっていう、友達とか本当に親しい人たちだけとの交換日記サービスみたいなやつが、スナップチャットのスナップのアクセラに採択されて、今 US で頑張ってる投資先がね、あるんですけど、そこ、彼から聞いた、彼はその、実際に社長のエヴァン・スピーゲルからメンタリングを受ける機会とかも、たまにあるみたいなこと言ってて、で、そこでずっと彼が口酸っぱく言ってるのが、お客さんに解決策、ソリューションを聞くなみたいなことをすごい言われるみたいな。で、課題は聞いてもいいけど、2C でお客さんにソリューションなんか聞いても、もう絶対にそれ提供しても使わないからさ、と。むしろそこの、解決策の部分はやっぱりクリエイティビティが求められるところであるので、やっぱそこを考えるのが起業家とか、そのやってる人たちの仕事だという話があって、確かになっていうのが改めて、なんかそれをちょっとさっきの解決策の話をしちゃいけないみたいなのをすごいちょっと思い出しこれね、身も蓋もない話なんですけど、ちなみに、なんかもうこの回を全部趣旨壊す可能性あるんですけど、とある上位企業の先輩と話したときに、もらユーザーヒアリングしねえと。いやー、そうっすね。おー、なるほど。全然しない人もいて、それはね、彼はすごいセンスのある方、僕は認識してるのであれなんですけど、なそうるほど。すると、まさになんか、ユーザーが思うぐらいのソリューションしか提供できないと、ヒアリングしすぎちゃうと。だからもう本当にユーザーをサプライズで驚かせるためには、それくらいしなきゃいけないんだっていう、ちょっと逆に究極かなりで、ね、センスというワードに難しいところであると思うんですけど、確かにそれはそれで一理あるなって。で、もちろんそれで実績ね、当ててる、しっかり出されてるので、なんか素晴らしいなと思うんですけど、なるほそうど。いうのもあるよっていうところは、いや、なんか。そうっすね。やっぱ C 向けと B 向けで全然違うかなってやっぱ思いますよね。違いそう。これは 2C 寄りそうですもん、そうっそすれ。ね。2C がやっぱりもう、結構課題が顕在化してるケースが結構多いというか、そもそも潜在化してないことが多かったりしてて、一個一個聞いてその課題正しい正しいって言って、こう当てに行くって相当難しい。そもそも。だからなかなか解決策とか、そういう、なんですかね、ユーザーの声ってあんまり参考にならなくて、もう参考になるのは数字しかないっていう感じやっぱありますよね。だから C 向けだと初期の、継続率と、あとバイラル性みたいなところが、どれだけこう立ち上がりいいのかでもすべて決まるというか、ではちょっと思ってます。っていうのなるほと、あとど、本当に課題が強ければ、プロダクトが荒くてもやっぱ使うっていうのは結構相当思ってて、ちょっとさっき事例で、言おうと思ったんですけど、そのネクイノっていうオンライン診療の、ところで、今だと女性向けのオンライン診療で具体的にPMS とか生理痛に悩んでる方にピルを提供しているところなんですけど、2016、15かな、オンライン診療がこう解禁されて、最初は AGA とか ED とか男性向けとか花粉症とか、アレルギーとか、そういうところから始まったんですけど、全然刺さんなくて、全然伸びない中で、なんかピル出してめちゃめちゃ伸びて、で、プロダクト自体はやっぱ正直全然いけてないんですよ。でもそれでも、やっぱり勝手に伸びて、ツイッターで、なんかこれめっちゃいいみたいな、口コミが自然に出てくるみたいな、感じだったりもしていて、やっぱ CM 系に関してはもう、さっきテラモさんが言った通り、もう早く出すっていう、もうなんかそれに限っちゃうっていうのなるが、ほど結ね。構 CM 系に関しては、もう自分が欲しいと思ったものとか、誰かがめちゃめちゃネクリ系欲しいと思ったとか、そういう共感できるものをもうスピーディーに出すしか、ちょっとないかなと思ってる派ではありますね。なるほどね。そのピルの時も、あれですか、そのプロダクトを作る前に、なんか広告とか、そのサムネイルとかだけ一旦先に出してみたって。その時は、なんかそういう、なんですかね、いい、そのバーニングゾーンの検証方法とか、何にも情報ない時だったんで、なんか行って、そこそこちゃんと詰まるなっていうブランドで、なんか出してみたって感じですね。ただ、オペレーションのフローとかはもうめちゃめちゃ、緩くて、全然、その今みたいにいけてる感じでは特になく。っていう形で、だから全然途中これチャンスでしょみたいなふうに思うんですけど、全然決済まで辛くても行くみたいな。なるほそれど。ぐらい強いニーズを見つけられたっていうニーズとしては、ああいう、話としてはいいかなと思います。で、ちなみにその最初の検証としては、ネクイノも、最初 LINE アットでやってたんですよ。おお。で、LINE アットでミニマムでお医者さんと患者さんがこうチャットできて、それでお薬の処方までこういけるみたいなところは、ミニマムで検証した事例としては良かったなと思ってます。ああ、なるほど。十分そこでもなんか反響を感じれて、
じゃあちょっと商品化に乗り出すかというか、まあ、より量産体制に乗り出すかっていう感じだった。そうですね。で、うん、そのネクイノも初期うちとあの日清さんでファイナンスしたんですけど、まあ、最初その AGA とか EDA 全然刺さなくて、やばいやばいっていう中でも、でもたくさんやっぱいろいろその時期あのシードの限られた資金の中で何個打ちて打てるかっていう勝負じゃないですか。もうそこでやっぱスピード感はあったんで、うん、まあ、それを出せてギリギリなんとなくピル違うよねみたいなのが示せて、うん、まあ、スリーピッチさんのおかげでに出てファイナンスは決まったと。ああ、それ、それ、いいタイミングで差し込んできたな、素晴らしい、素晴らしい取り組み。いや、ありがたいです。なるほど。確かにな。バーニングニーズってサービス出さなくても、うん、その、本当に課題が強かったら使われるっていうのは、うん、これ資金調達とすごいセットだと思ってて、その、結局お金が入れば作れるじゃないですか。うんうん、そうですね。でも、あのニーズがないとお金は出せないじゃないですか、はいはいはい、まあ、物はなくても、うんうん、でそこの結構バランスがすごく難しいと思ってて、うんうん、お金があのかからない検証の仕方ってすごくそのハックされうるべきだなと思ってて、うんうん、普段アドバイスとかしてることでなんかこうやって検証すればいいんじゃないって言ってなんかそれ結構良かったなってなんか思いつくものとかなんかあったりすればちょっと話し出してみたいなと。僕パッとちょっと一個思いついたのは、まあ、ちょっと結果的にピボットしちゃったんであれですけど、ブラックっていう、クラ、うん、なんていうのかな、まあ、ゲームのサービスなんですよね。で、クラウドゲーミングっていうまあ領域のゲームサービスなんで、なんかその開発とかやろうとすることは、割とその UI とか、その、なんだろう、雰囲気がやっぱりしっかり伝わんないとゲームなの面白そうってなんないっていうもんなんですけど、なんか一応、あの、既存のその、いろんな IP のゲームを、あの、かなり、IP のゲームじゃないです。IP の漫画とかアニメを、かなりカジュアルにそのゲームとして楽しめるっていうサービスだったので、あの、まあ、簡単なその動画、モックというか、まあ、サービス動画みたいなものを、簡単にそのツイッターに投稿したら何万いいねと何千リツイートみたいになって、でこれ皆さんになんかニーズがあるんだったら作りますみたいな感じの書き方だったんですね、うんうんうん、そしたらめっちゃそれバズったから、あこれやろう、でそれ見て僕らは投資したんです。まあうちとかエンジェルだとケンスさんとか、なんかそれは一個のその調達材料になったっていうのがあって、うん、まあ本人が勝手にやったことですけど説得力が出たって感じなんですけど、なんか調達前なんだけどこのニーズの検証の方法がセンスがあったから、まあ投資できたな、我々も僕らもシードとして投資できたなっていうなんか事例とかあったりします。あ、なるほど。投資先パキッとこれっていうのはあんまり思い浮かばなかったんですけど、僕投資先とかで言ってるやつだと、もうなんかこう例えばこういうことをやると労働力が少なくて10倍早く提供できますみたいなサービスとかあるじゃないですか、うん、なんだろう、こう人力で今やってるものをこうで AI とかを使って早くできますみたいな提供価値があるサービスがあるとすると、うん、僕とかだと例えばもう投資先にもう一旦お前がやってこいと、そう社内で今だと社内で10時間かかってるものをなんかその、ね、5分とかできますとか別に労働力かかりませんみたいなところの再現みたいなところで一旦その社長とかそのメンバーの人が10時間かけて手動でバーってやってもらうみたいな、まあ、どういうアクションか分かんないとか、うん、それこそなんかこう実際物理の労働とかやるんだったらそれも含めてやってもらうみたいなところ、うん、でそれとかは結構やってもらったりをしてますかね。で実際その辺のサービスの流れみたいなところ、さっき UI とか UX とかかなり荒いんですけど、まあ、LINE アットとか Google フォームとか多分今だとなんだ、あとはまあ究極メールとかでも全部再現ができると思ってるので、まあ、全部ちょっと言い過ぎですけど、ある程度のところまで再現できるところまでを細かないろんなサービスをたくさん駆使してその再現するっていうところは、まあ、なんかやってくるやると結構いいのかなっていう感じはしますかね。なるほど、なるほど。たまにみんなこうサービスを過信しちゃうというか、IT とか、まあそのこうまあ、コードを書くみたいなところとか、プログラミングっていうのを過信、うん、まあ、そこをまた過信だと思ったんですけど、ついちゃう節もあって、うん、一旦ユーザーに、ね、提供価値が出せるのであれば、ユーザー側は究極どういう路地回りでやってるのか、究極 AI でも人間でも、まあ、知らないケースっていうのはあると思うので、うん、なんかそこの体験価値だけをうまく。ユーザーの方に提供するっていうのができると、なんかいいセンスのいい MVP だなっていう感じがしますかね。なるほど。まあ、極論のコードゼロ行で、うん、まあ、お客さん捕まえてくるとか、うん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 、
とか、なんか例えば今だとね、ベースストアーズとかで、こうなんか、ね、なんか出してみて、すぐ売ってみるみたいな。確かに。確かに。肩叩き券みたいな。それ、500円で買ってくれるかどうかみたいなとか含めて、うん、なんかそういうのが多分できると思う。今、決済をね、彼らをやってくれると考えると、そういうのやってみるとかはあるかもしれないですね。なるほど。